チックに出演します大高明です。そうですね、今回は、役柄としてはですね、いくつもあるんですけれども、年齢で言うと、10歳ぐらいからこれもう100歳超えてる、設定としては120歳ぐらいじゃないかっていうところまで、の年齢差を、演じ分けるというか、これね、そのなんていうんですかね、この物語のそのなんか膨らますというよりはかき回す存在ですかね。もう篠山君につきますね。篠山君がこの芝居をどのように、料理して、お客様に提供するか、これに尽きると思います。はい、それでは劇場でお待ちしております。